ですよね。それが19万人来ちゃった。でもね、いろんな説あるんですよ。これ19万人って今出てたけど、歴史に残ってるのは7000子が来たって書いてあるんですね。で子っていうのは大体家族っていう意味ですよね。今でも1個2個、戸籍っていう子ですよね。だからそれに7000にいくつかけるかで当時はあれですよ、大家族でしょうね。そうですね、おそらく一族って感じ。それが1個がそうですね。そうすると例えば25、6人一家老頭1個だとすると軽く10何万人になっちゃいますよね。でそれを彼らがただ来るだけじゃなくて技術を持ってきてそれをこう伝えるわけですから、そこで1300年以上前のお面をお持ちしました。いやありがとうございます。はい、大崎神社の南島隆さんがお持ちくださいました。ありがとうございます。うくっつけてる。これは千何百年。そうでございます。でもこのやっぱり宮司さんのお顔を見てるとなんかはるか古代イスラエルから来てるような感じ。とんでもございません。これちょっと鼻が高すぎるのか一回折れてますよね。そうですね、変えてるようでございますけどね。はい。しかしかなり強調した感じでこう彫ってあるんですね。はい。ちょっと天狗みたいですよね。目もバッチリしてるし彫りが深くてやっぱり日本人っぽくないというか、西洋人というような感じがしますけれども、これはあれですか、時々ご開帳というとおかしいんですけど時々出す。めったにありません。外へ出てきたの初めてでございます。ありがとうございます。すげえ。これを昔の人は覗くと目が潰れると言われます。そういう意味でずっと大切にされてきたお面なんで。逆にそうやって大事。機織りの旗も機討ちの旗から来たともね言われていますもんね。しかもやっぱり考えの技術まで持ってたから稲作までできちゃうという、すごいですね。いや今日はどうも本当にありがとうございました。お越しいただきましてありがとうございました。南島隆さんでした。ありがとうございました。新説ミノモンタの日本ミステリー、失われた真実に迫る。まずはこちらの日本ミステリーです。今夜はですね、大胆かつロマンにあふれるね歴史解釈に皆さん驚いていただきたいと思いますね。いきます。よろしいですか。最初の回転、日本のルーツは古代イスラエル、ソロモンの秘宝は四国にあった。日本と古代イスラエルをつなぐ衝撃の真実が分かったんです。しかも四国の山にソロモンの秘宝が眠ってるとしたら、あなたはこのミステリー信じますか。今年3月、驚くべき人物が成田に降り立っていた。イスラエルの調査機関アミシャウ代表アビハイル氏。ミャンマーにいたマナセ族など800名の人々をイスラエルに帰還させている。今後の調査対象国としてあなた方が暮らす日本も入っているんです。なんと日本も調査の対象に入っているという。諏訪大社。日本に来て真っ先に向かったのは長野県諏訪大社だった。この地に何があるというのか。彼の目に留まったのは森屋さん。すると途端に居住まいを正し山に向かって神妙に祈り始めた。一体この森屋さんにはどんな意味があるのか。モリアという名はイスラエルの神から来ています。私は実子族がこの地に来たと信じています。それが誰なのかは分かりませんが。そしてついに謎の解明に向け大きく動き出す。日本のルーツは古代イスラエル、ソロモンの秘宝は四国にあった。全てのきっかけは古都京都にあった。日本三大祭りに数えられる祇園祭り。1ヶ月間にわたり繰り広げられるまさに日本を代表する祭りだが、この豪華絢爛な山鉾に多くの謎があることをご存知か。描かれた数々の絵柄を見てあなたは奇妙な印象を受けないだろうか。
日本古来の祭りであるはずなのに、そこにはなぜかバグダッド宮殿、砂漠を行くラクダ、そしてエジプトなどシルクロードを遡る風景がその目で見てきたかのように描かれている。そしてさらに衝撃的なのがこの絵。着飾った男女が亀を手にするこの絵は一体。イサクに水を供するリベカですね。イサクに水を供するリベカとは、旧約聖書の創世記の24章ですか、それにですねたまたまそういう文章がありましてですね、なんと旧約聖書に登場するイサクの嫁選びであることが確認されているというのだ。一体これはどういうことなのか。祇園祭山鉾連合会の理事長に聞いてみる。祇園祭というそのお祭りのしきたりのあるいはその演技もう間違いなくユダヤの文明と同じ形態と経過と結果を持ったお祭りですから。なんと祇園祭はユダヤとつながっているというのか。埋もれた歴史に光を当てる作家の久慈氏はこう語る。祇園祭は古代イスラエルの王のシオン祭りがルーツです。祇園イコールシオンとは一体。日程的にも非常に類似しております。祇園祭りも7月の1ヶ月が続きますが、イスラエルでも7月の1日からほぼ1ヶ月続きます。およそ1ヶ月間にわたって繰り広げられる2つの祭り、実は日程的に似通っていた。何より奇妙なのは山鉾巡行の7月17日。驚いたことにその日はイスラエル人の聖なる日だった。そう、7月17日とはノアの箱舟がアララト山に漂着した日。イスラエル人にとって新たな始まりの日なのである。聖書に詳しい久保氏は意外なことを口にする。祭りでおみこしを担ぎますけどね、おみこしというのはソロモンの秘宝とも言われます古代イスラエルの失われたアーク、あれがルーツなんです。失われたアークとは映画「インディ・ジョーンズ」の中でも探し求めていた古代イスラエルの聖なる箱のこと。だがその秘宝は失われた十種族と共に消えてしまったという。失われたアークとおみこしというのは全く同じなんです。失われたアークとは古代イスラエルの移動式神殿。中には3種の神器が収められ最も神聖なものだった。確かにそれはみこしとよく似ている点がある。2本の棒で担ぐこと、全体が金で覆われていること、そして移動式の神殿であること。このみこしについて前イスラエル駐日大使エリック・コーヘン氏もこう語っていた。同じ言葉はエブライ語が意味があります。意味は、持ってきます。carry、pick up、yes、carry it。エッサというみこしの掛け声はヘブライ語で運ぶという意味だというのだ。アジア各地に散った古代イスラエル人たちの行方。実は今日本のある場所が注目を集めていると久保氏は言う。実はコーヘンさんが必死に調べているところがあるんです。四国の徳島です。コーヘン氏とは前イスラエル大使である政府要人。彼は今四国徳島を血眼になって調べているという。イスラエルのコーヘン大使がね2度ほど来られまして、いわゆる皆さんがいわゆるアークの箱っていうんですか、それがどこかにあるはずじゃとかいうようなこともおっしゃられてましたね。それはニュースでも報道された公式訪問だった。地元の人も驚くほど熱心な調査だったという。一体何を調べているのか。7月をもって祖国へ帰郷したコーヘン氏を追って我々はイスラエルへ飛んだ。この番組は
買おうと。ご覧のスポンサーの提供でお送りします。元気ですか？元気です。元気ですか？徳島には何がありましたか？いつの時代のものかは分かりませんが、驚いたことに徳島の神社にユダヤのシンボルメノラがあったんです。コーヘン氏は四国徳島の神社にユダヤのシンボルマークを見つけたという。そればかりではない。小高い山にあった古い祭祀場もイスラエルのものと同じだったというのだ。偶然にしてはあまりに多すぎるんです。そして最も興味を持つその場所とは。コーヘン氏が調べているのは剣山。それは徳島のほぼ中央に佇む山。実はこの剣山には入り組んだ洞窟と多くの伝説が存在していた。まあすごいですね。日本の古いですよ、古いお祭りにラクダが出てくるんですよ。びっくりしました。全然知らなかったです。まあ途中まで今ご覧いただいたわけでございますけど、VTR にもね出演をいただきました、聖書研究者、解説者でもあります久保先生においでいただきましてどうもありがとうございます。祇園祭がかなりその祇園祭とつながっている。そうですね。祇園祭というのが疫病がこの町に起こらないようにということで始めた祭りなんですけども、古代ユダヤの7月の祭りというのもやはり疫病がこの町に起こらないようにというのでソロモン王が始めた祭りで、非常に中身もよく似てますよね。始まった言われも似ていると。似てますね。京都と古代イスラエルには地名の共通点もある。エルサレムの意味は平和な都市、つまり平安京。そしてエルサレムの近くにあるガリラヤ湖、それはハープ、つまり琵琶湖。さらに意味だけではなく読み方まで同じ言葉もたくさんある。いいですか？核。全く同じ。はい。取る。日本では取る。住む。我々は住む。ホレブ。我々はセレブ。滅ぶ。払う。儀式につきものですよ。そしてはけし。日本語にあるわけないだろうと思うでしょ。ある。ティッシュ。日本語じゃないからそれ。行きましょう。拍手。これ先生、じゃああれですか？ヘブライ語で向こうにいて拍手って言ったら通じるってことですよね。まあだいぶ通じるんじゃないでしょうかね。これほんの一例で、日本語とヘブライ語の間には意味も発音もよく似た言葉が500以上あると。500以上。沢村君どう？